多いと思うんですけど、すみません、3位にさせてもらいましたね。かなおちゃんはね、炭治郎の同期の。こんばんは。こんばんは。かわいい顔。ななちゃんにそっくりだわ。じゃあ優しくしてあげて。思い出すな。あんたまだちっちゃいんだよ、くん。最近な、ちょっとちっちゃめの黒猫が来るの。そうなの？うん。まだ若いと思う。かわいいな。ご飯食べてる？でも毛艶いいね。しかも顔かわいい。なんだよ、ベルちゃん。怒ってんの？すごい好みの中につけるな。かわいい。にゃー言うてる。黒猫ちゃんって上手なんだよな。何が上手なの？こう甘えるっていうかさ、このコミュ力高いんだよな。ベルちゃん。ああ。お腹すいたんだよね。ベルちゃん何してんの？ナナちゃんじゃないよ、これは。分かってますよって。開けてほしいの、ベルちゃん。開けれないよ。こっちにしてる。そうかな、ちっちゃいな。どうってとナナちゃんみたいな子いるね。うん、そうだね。ベルちゃん、いいのあれ。ねえ。じゃあの家族かな、あれ。違う。